ちゃんとうまいんだよ。ということで引き続き宮坂プロにお話を聞いていきたいと思います。で今日なんですけど、フォーム解剖って言って、はい、どう立ってますか、どう見てますか、はい、どこまで引いてきてますかみたいなのを、はい、もううざいくらい細かく聞いていくっていうようなコーナーになっています。いやアイドル僕は、はい、基本肘が開くんですよ、はい、ほうスタンスを取った時こうじゃないですか、はい、うんうん、こうなるんですよ僕、はいはい、体が楽なの、うんうん、なのでここから手を伸ばすと基本肘が肘のところからまっすぐ伸びていくので、はい、これを応用して僕は左側に立って、そうすると手がちゃんとブルの方に向く、ほうほうほう、逆に正面に立っちゃうとブルを狙ってるんですけど最終的に伸びる手が右に行っちゃうんですよ、うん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 、なのでちょっと離すのに僕右 の目の横を通すって言って、うん、線を引くって言ったんですけどそれがやりにくくなっちゃうので僕は左に向かって肘がブルの正面に向くように意識して左に立ってる感じ、うんうん、窮屈にならないように、そうですね、立ち位置で変えてるって感じ、はい、ライン入るときに、うん、もうここで自分の、まあ、足の位置を確認して、うん、ここでブルー、はい、で完璧。これってなんか、はい、もうがっつり見る派と、はい、ぼんやり見る派って、はい、結構2パターンに分かれるんですけど、はい、どっちかって言ったらどっちですか、ね、どっちもっすよ僕の場合、譲れない点で僕輪っかを作るって言ったじゃないですか、うんうん、ここはぼんやり見るんです、うんうんうん、でも両目で見てるんで、はい、引き目は中でぼんやり見てるんですけど両目ではがっつり来る、穴からぼんやり見て、穴からぼんやり見て全体像はちゃんと見てるって感じです。おフリップ僕こうですね、こう、はい、こうフィンガーです、こうフィンガー、はい、ここの3本で、うんうん、バレルを持ってここで1本支えるって感じです。へえ、こういう感じですね。人差し指は、人差し指はここに親指と人差し指でどちらかといったら、うん、持って、まあ、ちゃんと押さえて、うんうん、でここでこの夜角を操作して、はあはあ、でここは支えるだけ。へえ、だからこれは変な話なくても、うん、この薬指が、うんうん、なくても、まあ、投げれる、っていうのがあった方がその夜角が確定しやすいので、うんうん、なのでこうフィンガーで投げてるって感じですね。ちょっと引いてみてもらってもいいですか。はい、で引いてこうで投げるか、投げる、はい、ちょっとそのままもう2頭いいですか。なんか投げる直前にちょっと夜角上がるんですね。そうですね、ちょっと上がる、もう3投だけいいです、はい、投げる前にちょっと、なるほど。で次、はい、セットアップか、セットアップ、うん、セットアップはこうです。これってどこに構えるみたいなのは、基本的にはもうこの穴のあれがあるんで、あ、そっかそっか、はい、なのでこの穴に合わせて、で20だったらこういうことですね、はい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 、17、18、19、16個感じで、そのまま投げればもうブルの方には基本的には行ってくれる、うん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 、まあ入ってないですけど入ってくれるっていうような、ちょっとなんか入りにくいなってなった時は、うん、もう、まあ、さっきは両目でずっと見てたんですけど、うん、ちょっとちゃんと入ってんのかなって思った時は左目つぶって利き目でちゃんと入ってるかどうか。へえ、なるほど、はい、テイクバックか、はい、あ、そっからがあれか、紐の意識みたいな、そうですね、うんうん、なんでここで構えて上がるんですけど、ここでうんうん、持ってって目の横から繋がっているので、それをそのまま伸ばす、
とフォロースルーはもう基本的には禁止だから僕は手がこうなってる時もあればこうなってる時もあるしいろいろあってますっていうのがもうここから構えてこっからダーツを投げる、うんうん、もうここまでが勝負なんです僕ははいはいここまででもうラインに乗ってなければ入らないし、うん、ラインに乗ってれば入らないんでこういうふうになってるのがこうなってるのがブルの方にはあとは、まあ、コンビニックしないなければコンビニックっていう感じなんで、うん、ここもうここ話した時点からもう全然気にしてない感じです、うんうんうん、ということでいろんなところからフォーム見させてもらって、はい、フォーム解剖っていう形でした、はい、全部で動画は3つかな、はい、になるんですけど宮坂プロシリーズは今回が最後ということで、はい、あの本当にありがとうございました。いえ、とんでもないです。ありがとうございました。最後に何か一言ありますか。いろいろ言ったしアドバイスもしましたけど結論、まあ、アマチュアもプロもダーツが好きで始めてると思うので、うん、最終的には楽しんでダーツをしていただければと思います。はい、最後めちゃくちゃいいこと言うじゃない最後だけはねそれあんなにふざけたから最後ぐらいはちゃんと終わろうかなとめちゃくちゃ面白い人でしたありがとうございますぜひ飲みに行きましょうということで、はい、宮坂プロでした、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございました。イエーイ、バイバーイ、バイ。ホームショップ一応ルーチ土日とかで、まあ、時間があったら、まあ、基本的にはそこに行くって感じです、はあはあはい、どういう感じのお店なんですか。結構アットホームだし、うん、ワイワイしてるし年齢層はどのくらいだろう。でも2、30代が多いのかな、はあはあ、でオーナーも20代なんで。あ、そうなんですね。はい、オーナーも20代なんで。ハンバーガーめっちゃうまいんですよ、ハンバーガーめっちゃ落ちてくる。へぇ、そんなそうなんだ。ダーツやんなくてもいいからハンバーガーだけ食べに来てほしい。いいっすねで普通にランチとかもハンバーガーだけの販売とかやってるんで、なんか晩飯食うついでにダーツ。全然全然全然いいと思います。お、はい、晩飯食いに行くっていうのを目的に、まあ、ダーツがあったから、まあ、ちょっとダーツやってみようかなみたいなぐらいもいいと思いますし、はい、ちょっと今度行くときに、はい、あのお店の雰囲気動画撮って、はい、ハンバーガー写して送ってくれます。ああ、いいですよいいですよ、いいですよそれいいです、乗っけます。あ、わかりましたわかりました。じゃあちょっといい感じのスタッフ楽しそう、はい、ワイワイ系の動画送ってもらって、わかりました、わかりました。皆さんちょっと、はい、ルッチの方行ってみてください。あ、わかりました皆さんちょっとお願いします本当にこのお店じゃないですけどめっちゃいいところなんで、でジャパンプロ、まあ、レディースのジャパンプロの方とかもいらっしゃるんで。へえ、うん、めちゃくちゃハンバーガーなんか言いたいことあるんですか。ないですないですか。めちゃくちゃハンバーガー食べたなんかお客さん的にはどうですか。お客さん的にはみんな B とか BB とかが多いかもしれないです、A フラとかはあんまりいないと思います。あ、いいですね、はい、なんで、まあ、基本比較的こう
うまい人ばっかとかだと入りにくいってあるじゃないですか、うんうん、でもそういうのも全くなくてもう基本的にワイワイダーツしてる感じなので、ちょっと僕も今度あ全然ぜひぜひ一緒に行きます、はい、ぜひ予定合わせて来ていただければ全然私も行くのでありがとうございます。ありがとうございます。使うか分かんないですけど